ね。いつも小粋にキリリとね。粋なチェックでキリとね。匂いもキリ、いい香り。ずらり並んだ男子よ。ほらやっぱり資生堂。今、資生堂の男子用化粧品をお求めになると、300円ごとにコロンビアコーダーが360台、その他数々の景品がその場で漏れなく当たる資生堂男子用化粧品セールを行っております。お近くの資生堂チェーンストアでお求めください。ほらやっぱり資生堂。